5年ぐらい前ですかね、たまたまなんかね、天使に入った時に、左に旅行内職でちょっと言われまして、あっちこっちの眼科、訪ね歩いたんですけど、結局、なんかそれなのかいうのも、今の現代医学ではわからんみたいですし、例えば今、私やって、それが効果が出てるかどうかっていう、確認がなかなかできないんですね。まあ、それもあって、ね、あんまり積極的にやってないんですけど、でもちょっといろいろ情報出てきてますよ。で、ちょっとやってみたいと思うんですけど、心臓に負担なんですよ、心臓に負担がかかってるんですよ。多分首で詰まってるんですよ。それが首から上に問題いろいろ起こってるんだけども、それが上に来たということですよね。上にその影響が来てるということで、その影響が他の筋肉に出てくるんですよっていうのがあって、それといつも違うんですけど、はい、それがちょっとあるので確認したいんですけど、はい、右は今手首も抜けたでしょ、はい、ドキッと言いましたように、右は抜けてる、左は抜けてるんですよ。で、右足は力抜いて抜けてるんですよ。左は力抜いて全部抜けてるんですよ、はい、で、同じように首も抜けてるんですよ。わかります、はい、だから全部抜けてます。で、心臓もう一回タッチすると腕は抜けないんですよ。左も抜けないでしょ、足も抜けない、全部止まりますよ。心臓の問題はどこから来てるのか、右足だって、右足の外側後筋だって、外側後筋っていうのは外の筋肉なんですよ。で、足をこの位置ですよ、はい、膝を固定、力抜いて、はい、膝を固定して、そうそう、この位置です。この位置で足を止めて、手を離しますよ、はい、止めて、私は元に戻そうとしますから、はい、保持してください、はい、しっかり。これが今、外側後筋ですよ。で、足抜いて、で、膝を固定して、力抜いて、力抜いて、あ、これ、いかない、来ないよ、わかります来ないでしょ、はい、来てないですよ、はいはい、知ってました？いや、知りません。この位置ですよ。ここで保持、止めて、手離しますよ、はい、こっち行きますから止めて、ここ来てないですわ。全く入らないでしょ、はい、こうですね、はい、入ってないですよね、はいはいはい、で、楽にして、それで心臓触って、で、来ますよね、足が力抜いて、普通に来るでしょ、はい、手離して力抜いてロックするでしょ、でもう一回心臓触って来ますよね、でこれで止めて、しっかり止めて、こっちやりますよ、止めて入るでしょ、はい、足が心臓を悪くしてるんで、うん、で心臓の問題が首から上の問題を起こしてる、目をやってくれたら意味がないわけ、目の問題は心臓の問題は足なんだって。この筋肉はどうしてそうなったのか、心臓なんだね、足が力抜いて、で、この人ですよ、右手でここ触って、もう少し触れない、じゃあ触って、やって離して、この人ですよ、はい、保持して、うん、ここですよね、結局腎臓ですよね、その問題だな、右後ろがこれをここ、はい、で親指で確認して、人差し指で、あと指をこうしてここをつけて、親指を内くるぶしの下で、これで右後ろ5度に皮膚が最初動きますから、これで倒すんですけど、これを頭に入れて、軸が左前5度にあるんだと、だからこれを良くする、でもこの軸は足にあるんじゃなくて脳にあるんですよ、だから脳にあるその軸をこれで良くするんだと、はい、で倒すんです、はい、手を下ろして、で腕は右は抜けない、左は
ビクともしない、左足はビクともしない、右も大丈夫で座って、じゃあ右の持ってで足を上げていって、こう力抜け力抜け、こっち行って、あこっち来るようになりましたね、止めて、こっちですよ、こっちありますよ、止めて、うん、OK ですよね。だから目だけをいくら治療しても原因は覗いてないから、だから意味がないんですよね、まあ、今の医学ってそうなんですよ。だから人の役に立つことをしたい。